ね。またノープランなの？一度負けてるんだし、少しくらい自分が有利になりそうなのにするとか。それはダメだよ。だって卑怯だもん。僕はそんな方法で勝ちたくないし。このパーティー人数は卑怯じゃないのね。ウーラン、それは言わないお約束だよ。では次は直接的な戦闘ではなく、何かを取りに行くというのはどうですか？それならちょうどいいのがあるよ。満月草って言うんだけど、海沿いのちょっと高さがあるところにしか咲かないんだ。月の光を受けて輝くその姿、私にこそふさわしいもの。今度は絶対負けないからね。こういうのは大人数の方が有利だし。さっき卑怯がどうとかって言ってたような気がするよ。あ、待って、僕が提案したんじゃないし、誰も文句言ってないし、いいでしょ。うわー、この子が勇者で本当に大丈夫なの？この子、ナチュラルにダメっぷりを発揮してますわね。女神の力。
見せて差し上げますわ。これで本気ですわ。さあ覚悟なさい。行きますわよ。こっちだな。行くありだ。目をそだ。行きますわよ。行きますわよ。はい。移動開始。なるべく気づかれずに。
なるべく気づかれずに。私はもう訓練なんて必要ない。どんどん行きましょう。行きますわよ。誘いに乗ってあげるわ。移動開始。行きますわよ。こっちだ。
美しさに磨きがかかってしまいましたわ。行きますわよ。行きますわよ。ここは本気で行かせてもらうわよ。私から逃げられるとは思わない。こっちよ。当然の結果ですわよね。これは正当な評価ですよ。ところでまだだ、まだ終わっていない。リードがなくなっただけだ。怒りのあまりアインが普通に喋ってるわね。普段あれだと逆に違和感あるよね。突っ込むところはそこで
勝1敗だし、次が最後の勝負になるのかしら。うん、この調子で次も勝つよ。ふん、ほざけ。私こそが永遠の奇跡にして最後の勝利者にふさわしい。